もうすぐ春ですね、恋をしてみませんか。春恋早く。マサチャンネルをご覧の皆様、こんにちは。マサチャンネルのマサでございます。今日はですね、2月9日、風が強くて寒いで、今日はね、何をしてるかっていうとですね、秩父札所巡りツーリングの撮影をしております。先週かな、1番から7番まで行きまして、今日は8番からなんですけれども、秩父ね、札所巡りを巡るとき、秩父札所巡りに限らずね、こういうお寺さんにね、御朱印を書いてもらうっていう時にはですね、お釣りのないようにお願いしますっていうのをね、皆様結構言われてるみたいで、私もですね、1万円を両替してですね、そして御朱印をもらうようにしていますので、マナーとしてですね、その辺は札所を巡る方は守っていただけるといいんじゃないかなと思います。さて、今日ですね、そんな秩父へ向かう道中ですね、山川豊です。山川豊の中で皆様とお話をする内容はですね、なんとかウイルスがね、蔓延していてですね、昨年1度目の緊急事態宣言がありました。動画内でね、私は何回か言ってるんですけども、接客業をしてまして、1度目の緊急事態宣言というのはですね、非常に苦しい思いをしました。接客業ですから、もちろんお客様が来ないと仕事にならないんですけれども、お客さんは自粛してるわけですからね、やっぱり来ないわけで、非常に苦しい思いをした1ヶ月間でした。で、その後ね、緊急事態宣言が明けた後にですね、さばききれないほどのお客様がいらっしゃって、それをね、お断りしたりとかするのもですね、すごく心苦しくてですね、1ヶ月間売り上げがほぼない状態からですね、次の月にはですね、さばききれなくてお客様を断るっていうこの気持ちですね、どのくらいきついかね、皆様も想像していただけるんじゃないかなと思いますし、同じような気持ちの方もね、もしかしたら見ていただいている方の中にいらっしゃるのではないかなと思います。そしてですね、今回2回目の緊急事態宣言が発令されております。1度目の緊急事態宣言ほどではないんで助かってはいるんですけれどもね、やはり多少なりとも人の動きが少なくなっているからこそ、だんだんですね、新規感染者数の数も少なくなってきて、もうそろそろ緊急事態宣言も明けるかなといったような空気感ではありますね。それでね、よく言われている新しい生活様式とかっていう言葉が出ているではないですか。で、このね、新しい生活様式についてね、今日は皆様とちょっとディスカッションしてみたいと思うんですけども、ディスカッションその中でもね、一番私たちの生活になくてはならなくなったものっていうのがありますね。マスクです。マスクで、私はね、男なので、男の立場と女の立場っていうのは、これはね、全く違うんですよ。実はマスクに対しての考え方っていうのは、男って結構面倒くさいなとか、心配でしっかりかけてるとか、いろんな空気感の方いらっしゃると思いますけども、かけたマスクをしたところでね、何の不便もないというかね、ちょっと難しい表現なんですけど、端的に言うとメイクしてないので、マスクしようが取ろうが、別にあんま関係ないんですね。だけど女性の方はメイクされるじゃないですか。そうするとですね、取ったり外したり、できるかっていうと、結局メイクしてればマスクで剥げちゃうし、じゃあメイクしなきゃいいじゃんって言ってノーメイクで言ったらマスク取れないですよね。だから男子よりもね、非常に複雑な問題が絡んできてると思うんです、女子の場合にはね。それでね、私たち接客業っていうのがね、マスクに対してどういうふうにもともと考えてたかっていうとですね、もともとはっていうか、本当1年前の話ですけど、1年前なんていうのは、マスクしててお客様を接客するって失礼じゃねえかっていうような時代だったんですよ。わずか1年前、接客業でマスクしてるなんてありえないでしょ。
っていう時代だったし、僕もそういうふうに思ってたし、そういうことを要求してました。特にね、風邪がひどくて咳が止まらないとか、そういう場合以外はね、マスクを取って接客するっていうのはこれはもう基本で、なぜかというと表情がわからないからですよね。お客様に表情がわからないから、しっかりマスクを取って表情を見せて、でちゃんと自己紹介をして、で接客してくださいっていうのが、これはまあ通常だったわけです。これは当たり前だったわけですね。そしてですね、今それが当たり前ではなくなって非常識になったわけじゃないですか。じゃあね、どこまでが非常識なのかっていうのをですね、考えるんですけども、これもね、考えても空気感が人それぞれ違うんですよね。例えばですけど、じゃあ会社でね、挨拶するときだけマスク取りましょうと。例えばの話ですよ。会社もね、今なかなかこういうことをね、強要できない、こういうふうにやろうっていうのをですね、なかなか言いづらい状況であるので、うちはそういうのは決めてはいないんですけれども、例えばです。例えば挨拶するときだけマスク取りましょう。こんにちは、今日何々さんを担当させていただきますまさチャンネルと申します、よろしくお願いいたしますっていうことをですね、お客様に向かって言うときに、じゃあマスク取りましょう。僕はちなみに取ってます。取って一応お顔を見せて、今日は担当させていただきますまさチャンネルと申します、よろしくお願いしますって言ってからマスクさせてもらいますって言ってマスクしてますね。でそのマスク取ってお話しするときもちょっと離れて、2メーターって言われてるけど、2歩ぐらい下がって、今日担当しますまさチャンネルと申します、よろしくお願いします、マスクさせてもらいますみたいな感じで一応やってますね。でその後手を消毒するというような感じでやってます。じゃあこれがね、さっき言った女子社員だとどうかと。さっき言ったようにマスクをしてなきゃいけないから、もう口紅だなんかチークだなんだもう全部取れてるんですよ。じゃあ簡単にね、じゃあマスク取ってじゃあ挨拶してくださいっていうことをですね言ったところで、僕らはできるけど女子社員はいやもうね、半分ぐらい口周りなんかもうメイクも取れちゃってるし、口紅なんてもうマスクにベタについちゃってるし、無理ですよ、取れないですよ、取れって言われてもっていう感じなんですよ。だから使い回しできる、洗ったりとかして使えるマスクっていうのも女子はなかなかしづらいんですよね。仕事中とかはね、結局メイクしてマスクするから汚れちゃうからさ。そうでしょ。で男ってそういうこと考えてないんですよね。本当にね、男って楽な生き物なのよでそういうことを考えると、お客様、そういうふうにされたお客様ね、じゃあ僕がマスク取ってちょっと離れて、今日担当しますまたチャンネルです、よろしくお願いいたしますって言ったとするじゃないですか。マスク取ってちゃんと挨拶して本当丁寧な方だなって思うと思ってるから俺はやってるんだけど、そうじゃない空気感の人も絶対いると思うのね。おいマスク取るなよおいっていう方も絶対いらっしゃるでしょ。これってさ、じゃあマスク取ってるよこいつはっていう人にとってみればマサチャンネルは非常識で、そう思ってない方にとってはマサチャンネルご丁寧な方だなって思われるわけですね。そのね、空気感なんですよ。この空気感をどっちかに決めてほしいんです。僕は決めてほしいんですよね。なんて言うんでしょうね、お国のね偉い方、今で言うとね、菅さんとかそういう方ですよ。そういう方が今ね、挨拶はこういう風にしましょうって、例えばね、離れてマスクを取ってね、ちゃんとお顔を見せて挨拶しましょうっていうのがね、非常識であるということであれば、僕がやってることが非常に非常識になるので、もう即刻やめますよね。で分からないから僕やってるわけですよね。それから企業面接とかですよ。これどうするんですか、マスク。もしかしたら面接の前にですね、説明等あるのかもしれません。例えばマスクを取って会釈なり挨拶をしてからマスクをして自己紹介をしてくださいみたいな、そういうことがあるかもしれないけど、何も言わないでね、もしかしたら反応を見てる可能性もあるわけじゃないですか。学生さんとかはどうやってその面接の練習の時とかにね、どういうふうにしようって言われてるのかなっていうのも気になるんですけど、ちゃんとねマスク取って挨拶しましょうって言われてるのか、いや今の時期マスクは取っちゃダメだよって言って、マスク絶対取っちゃダメだよっていう風に教わってるのか、どっちなんでしょうね。でもどっちも正解じゃないで、どっちも間違えてない。だけど企業側にとってはマスク取んなよお前らって思ってる企業に
取ってみれば、マスク取って挨拶しやがったこいつと思って、それでダメになる可能性もあるでしょ。だからどこが OK でどこが OK じゃないのかっていうのをですね、はっきりやっぱりね、決めた方がいい気がするんですよね。新しい生活様式としてマスクの取り扱い、本当ね、これ難しいと思いますけどね。でもはっきり国の上がですね、挨拶の時もマスク取らないで挨拶しましょうとか、例えばマスク取る場合には、2歩2メーター以上離れて小さな声で挨拶するようにしましょうとか、面接の時はね、企業の方に面接の時はマスクの取り扱いはこういう風にしてください、挨拶の時はマスクを取って会釈をして、でマスクをしてから自己紹介をするように指導をお願いしますとか、そういうことがね、はっきりと言っていただいた方が国民は分かりやすいんじゃないかなと思うんですね。そして男子と女子、空気感が違いますよと、マスクに対してね。このチャンネル、マサチャンネルを見ていただいている方はですね、ほぼ男性です。もし女性の方でこのマサチャンネルを現在見ている方がいらっしゃいましたら、その方は天然記念物です多分手挙げてくださいっつっても本当数人しかね、多分ね手挙げてくれないと思うんで、女性の方だったら俺全員にマサチャンネルステッカーとかプレゼントしていいんだけどなだってさ、アナリティクス、動画アナリティクスっていうのが出るんですよ。男性何人とかさ、世代がどのくらいかとかで出るんだけど、男性 99.8% とかだよそしたらさね、とんでもないでしょこれ。100人いたら1人いるかいないかってことじゃないですか。1人いないってことかやっぱね、どうしてもね、やっぱり株というね、クロス株、それから株、これをね中心としたモトブログをやっているマサチャンネルとしてはですね、やっぱりね女性にも乗りやすいバイクなので、ぜひね女性の方乗っていただきたいなと思っているわけでございます。なわけでですね、新しい生活様式、特にですねマスクに関してどういう空気感なのかっていうねのをね、しっかり国のね上の方は決めていただきたいなというような、そういう話でした。寒いなやっぱり一応ね今日こういう格好で出てきてますっていうね、概要欄に冬のマサチャンネルの装備っていうのをね貼り付けておきます。それからですね、今日出てくるときに、僕は電熱使ってないんですよ。グリップヒーターしか使ってないんで、北海道です。北海道どういう風に入ってるかっていうのをね、ちょっと画像で貼り付けておきますんで何枚だ、1234567枚、今日7枚かな、12345枚だ、今日5枚しか使ってない。でもさ、30枚600円とか700円とかで買えるから、変に電熱使うよりね安上がりかななんて思ってるんですけど、来シーズンは電熱が欲しいと思っているマサチャンネルでございましたということでですね、そろそろなのか、そろそろ秩父に着くのかっていう感じですけど、なんか早く出りゃいいのにね、家出たのが10時っていう到着するのが12時ぐらいで、4時までだからね、またね、10個ぐらい回れるのかな、どのくらい回れるか分かりませんが、とりあえず行っていきたいと思います。でそのね秩父札所巡りツーリングに関しては、今ね、徐々に編集中でございますので、ちょっとお待ちいただければなと思います。この後ですね、マサチャンネルはですね、この動画だけじゃないよっていうねご紹介動画が流れます。クロスカブを中心としたツーリング動画、それから整備動画、それからですねいろいろなことをおしゃべりしたりとかするモトブログ、そういったですね皆様にためになる動画もたくさんありますので、他のマサチャンネルの他の動画の見方、それからチャンネル登録の仕方のご案内が流れます。その後にチャンネルを閉じていただければなと思いますので、ちょっとお付き合いください。それではマサチャンネル、この辺で失礼いたします。さようなら。もうすぐ春ですね、恋をしてみませんか。春恋早く